もしあなたが脊柱管狭窄症で歩いてる時のしびれ、痛みを治したいのに、こんなトレーニングやこんなトレーニングをしていないのであれば絶対にしてください。はい、福岡市の慢性腰痛専門整体院復科、副院長の松尾です。今日なんですけども、今日はですね、前回に引き続き脊柱管狭窄症に伴う間欠性跛行の治し方について、 お話しさせていただければと思います。前回なんですけども、前回はですね、脊柱管狭窄症に伴うですね、歩いてると足がしびれてくるとか、足がですね痛くなってくると言われる、まあ、間欠性跛行ですね、そういったものを治していくためには、まず足首の状態っていうのをしっかり整えていく必要があるよってお話をしたと思います。まあ、そのためにね、足をぐるぐる回したりとか、足の指を鍛えたりとかですね、そこまでをやっていただいたと思います。で、今日ご紹介するのは、それをやった上でやるべきストレッチだったりとかトレーニングについてお伝えしていきますので、まだやってない方はですね、こちら今フヤーンって今出てきたと思うので、そちらをですねやってからこの動画また戻ってきていただければと思います。では脊柱管狭窄症の、まあ、間欠性跛行っていうものを改善していくために、なぜね、さっきのお尻のトレーニングっていうのが大事になってくるかっていうと、狭窄症の人っていうのは歩いてる時にですね、つきました、この時に絶対ね、腰をこう反って前への推進力を高めようとします。そのためにまず一つね、足首のトレーニングをしましょうっていうのを前回お伝えしたんですけど、それだけではですね、腰を反るのっていうのは治りません。はい、じゃあ何が大事になってくるのかっていうと、お尻ですね、お尻をしっかり使って足をね、後ろにやれる、この運動ですねがめちゃくちゃ大事になります。なのにほとんどの人がですね、こういうストレッチだったりとか、こういうストレッチみたいなストレッチだけで終わってるから、その終わった後は歩けるんだけども、まあ、日常生活戻った時にですね、また痛くなってくるっていう現象が起きてくるんですよね。だから狭窄症のあなたがしっかり考えていかないことは何なのかっていうと、なんで内ももが硬くなるの、なんでお尻が硬くなるのっていうのを考えないといけないんですよね。それが大体サボってる筋肉である大臀筋って言われるお尻の筋肉がほとんど効いてないです。そこを効かせずに歩こうとするから、内ももを過剰に使ってしまったりとか、前の太ももだったりですね、中臀筋小臀筋って言われるところを使ってしまって、反り腰を作って歩いてしまってるから症状が出るんですよね。はい、なのでそれだけではなくて、ちゃんとサボってる筋肉も鍛えてあげないと根本的に解消っていうのはできないわけです。では実際にですね、お尻のトレーニングっていうのをやっていこうと思うんですけれども、お尻のトレーニングっていうのをしっかり正しくやっていくためには、まずしっかり太ももの前のですね、筋肉、大腿直筋って言われる太ももの前の筋肉が柔らかくなってないと、今からやるトレーニングっていうのが全然意味がありませんので、まずはストレッチをやっていきます。はい、ではですね、早速やっていこうと思うんですけど、まずこういうなんか椅子ですね、椅子をちょっと用意していただけたらと思います。で、椅子を用意していただいたら、まず椅子の左側に立っていただいて、まず右膝をこの椅子のところにこういう風に置いてあげてください。はい、で、置いていただいたら、足の甲ですねをこのように持っていただきます。はい、で、自分の体ですね、自分の体に対して、ここがね、できれば一直線のような状態にしてあげてください。はい、で、ほとんどの人がね、多分狭窄症の人はこうなりがちです。股関節、この前が硬くてこうなってしまう方がいらっしゃるので、まあ、そういう方はとりあえずこの状態でいいんですけど、ここから一手間加えます。ちょっと見やすいようにこのような形でいきますが、これをね、作ったら大体こうなってるので、ここからね、自分の恥骨を前にね、前に出す感じ、自分の恥骨を前に出す感じ、前に出す、こう腰を反るって意味じゃないですよ、腰は反らさずに自分の恥骨を前に出す、そうするとこの前が張ってくる感じしないでしょうか。この状態で5秒間キープしていきます。では実際いきますよ。1、2、3、4、5、はい、戻します。はい、そしたら2回目いきますね。また姿勢を取り直して、足の甲を持ってもらいます。はい、で、恥骨を前ですね、お尻を締めるように、お尻をキュッと締めるような感じで恥骨を前に持ってきます。はい、そうするとここが伸びてるはずです。せーの、1、2、3、4、5。はい、もう一回いきますね。恥骨を、お尻をキュッと締めて恥骨を前に、はい、そうするとここが伸びてますので、いきます。1、2、3、4、5。
はい、では反対もやっていきます。先ほどと同じように膝を椅子の上に置いていただいて、足の甲をこのように持っていただきます。はい、で足の甲を持っていただいたら、お尻を締めるように恥骨を前に出します。はい、そうすると太ももの前が伸びてる感じがあると思いますので、5秒間伸ばしていきます。せーの、1、2、3、4、5、はい、戻します。はい、もう一回いきますね。足の甲を持ってもらって、お尻を締めるように恥骨を前に出します。はい、そうすると太ももの前が張ってくれば正解です。1、2、3、4、5、はい、戻します。ちなみに余裕がある人はですね、余裕がある人はこの状態から逆の足をですね、一歩前にこうやって出してみてください。はい、そうするともっと伸びを感じれるかなと思いますので、ただこの時にこう反るとあんまり意味がないので、しっかりお尻かつ、お尻を締めながら恥骨を前にグッと出す感じ。はい、余裕がない方は今のこの形で大丈夫ですので、もう一回最後やっていきますよ。はい、足の甲を持っていただいて、お尻をキュッと締めて恥骨を前に出す。はい、1、2、3、4、5、はい、 OK です。なのでお尻のトレーニング今からやっていきますけど、その前に必ず今の太ももの前を伸ばすっていうのをですね、5秒を3回左右やってあげてください。では実際にお尻を鍛えていきましょう。では実際にトレーニングをしていこうと思うんですけど、まず両足をですね、内側にしっかりと閉じてあげてください。閉じていただいたら、そのまま自分の恥骨ですね、恥骨をベッドにしっかりグッと押し込むようにお尻を締めます。で締めていただいたら、片方の膝を90度ぐらいまで曲げていただいて、足首の力を抜きます。抜いたらそのまま真上に足を上げていただいて、5秒間キープをしていきます。はい、もう一回いきますよ。一回足をリラックスして、でもう一回閉じてもらって、恥骨をグッと押し込んで膝を曲げます。はい、で曲げていただいたら真上に上げていく。1、2、3、4、5、 OK。 で右上の方にですね、ダメな上げ方載せてます。あんな感じになってる方結構多いので、まあ、ご家族がいらっしゃる方はですね、誰かに見てもらって、こういう風になってないかっていうのをしっかりね見てもらってください。はい、じゃあ次反対をいきますね。両足しっかり閉じて、お尻締めて、片方膝曲げて、そのままですね、膝を 2,3 センチ浮かした状態で5秒キープ。3、4、5、はい、戻します。 OK。 じゃあもう一回しっかりですね、足を閉じて、恥骨グッと押し込んでもらって、膝曲げて、1、2、3、4、5、はい、戻します。はい、もう一回いきますよ。しっかり閉じて、お尻締めて、片方膝曲げて、1、2、3、4、5、はい、 OK です。はい、次にトレーニング2つ目やっていきます。ではトレーニングをねしっかりやっていこうと思うんですけど、まず自分のお腹をですねしっかりとグッと固めます。で固めていただいたら、お尻を締めて、恥骨をこんな感じで前に上げます。そのまま上げたままお尻を上げてくる。そうで、親指踏ん張ってる足は親指です。で両膝をね、拳1個分開けたまま5秒間キープします。はい、こういう運動ですね。じゃあちょっともう一回いきますよ。しっかり親指で踏ん張りながら、お腹グッと力を入れてもらって、恥骨を前に少し出します。その状態のままお尻上げてくる。1、2、3、4、5、はい、ゆっくり下ろします。で吸ってる人とかもねちょこちょこいるかもしれないんですけど、頑張ってやってあげてください。でもう一回いきますよ。両足でしっかり踏ん張って、お腹固めて、お尻をグッと締めて、恥骨を上げて、お尻を上げていきます。せーの、1、2、3、4、5、はい、 OK です。ゆっくり下ろしてください。はい、いかがだったでしょうか。結構ね、足がつったりとか太ももの裏がねつってしまう方非常に多いんですけども、つってしまうってことは、そこがそんだけ日頃弱ってるってことです。はい、もうダメダメなので、日頃使えてないってことは、そこをしっかりと使えるようにしてあげないといけないです。そこが使えてないから、結局太ももの内側だったりとか、太ももの前だったりとか、腰を余計に使ってしまって、間欠性跛行っていうものが出てしまってます。なのでもしあなたがですね、内ももだったり、お尻、そして太ももの
前しかストレッチをしてないのであれば、絶対ね今のトレーニングっていうのは入れてあげてください。そうすることでやったその直後だけではなくて、ちゃんと永続的に痛みが出ないような状態っていうのを作れていきますので、必ずさっきのトレーニングっていうのはやってみてください。はい、そしたら今日はこれで終わるんですけども、今日の内容ですね、良かったなと思った方はいいねボタンだったりとか、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。そしてですね、何かわからないことがあればコメントだったりとか、今日やってみたストレッチトレーニングの感想もですね一緒にいただけると、また YouTube 撮るの頑張ろうかなって思えるので、ぜひコメントの方もよろしくお願いいたします。はい、こちらですね、前回も見ていただいたと思うんですけども、今僕があなたにですねお伝えしているものっていうのは、正直即効性っていうのはあんまりないと思います。はい、ただし即効性はないけど、ちゃんとですね改善していく方法っていうのをお伝えしてるんですよね。多分これを見てるあなたもですね、やった直後はね良かったけど結局元に戻ってきたんですっていうの経験あると思うんですよ。それはですね、こういうトレーニングだったりとかをやってないから戻ってしまうっていうのがありますので、今日のですね内容っていうのを、週に2回から3回っていうのはやってあげてください。前回のですねこちら足のトレーニングも含めて一緒に週に 2,3 回っていうのをやっていただければと思います。次回もですね、また脊柱管狭窄症の間欠性跛行、歩く時のしびれだったり痛みをですね改善させるためのストレッチトレーニングをお伝えしていきますので、ぜひまた見ていただければと思います。はい、そしたら今日はこれで終わります。また次回の動画でお会いしましょう。